さあ続きやっていきましょう。前回疑いが晴れて、でこれからポケモン広場に戻るって感じかな。まあそしてその頃ポケモン広場ではまだ戻る前の今のポケモン広場ってことだね。うわ、ゲンガーがまたそうだよな。こいつがなんか幅を利かせてるわ。ケケ、お前らなんでカナタたちを追っていかないんだよ。お、キョトビーちゃんもいる。そんなこと言われたってな、俺たちには無理だよ。まあ、あの険しい道のりとかは、このハスブレロとかブルーとかには無理だってことだよね。彼方たち随分遠くまで逃げたって言うじゃないか。そうだよ。僕たち行けてもせいぜい群青の洞窟までだよ。そっかそっか。俺も後追ったんだが、あいつら炎の山へ入っていきやがった。ダーテングは炎の山は苦手でしょうからね。俺はとても入っていけず、そこでもう見失ったよ。うん。俺は草タイプだからな。いやー。僕も草タイプだけど頑張って抜けたよ。炎は苦手なんだ。彼方たちがその後どうなったかは知らん。しかしあいつらめ、炎の山に挑むとは。俺なんかと違ってたくましくなったものだ。やっぱなんか、ちょっと一緒にさ、いろいろ乗り越えてきたというか、そういうダーテングからしたら、ちょっとやっぱ我々のこともなんていうか、こう、情があるんだろうね。ははは。怒ってる、ゲンガ。ケケ、なんてだらしないやつばかりなんだ。もう、だったら自分で来ればいいじゃん、ゲンガ。なあ、そういうゲンガたちは何なんだよ。ほら、そうだよ。ずっと広場にいて何もしてないじゃないか。そうですよ。そこまで言うならお前たちこそ行けよ。俺たちはいいんだよ、ケケ。やば。そのなんか、ちゃんとさ、理論で反論してほしいんだけど。カナタがやっつけられた知らせを受けるのが俺たちの役目だからな、ケケケケケ。ち、勝手に決めてやがる。大変よ。ていうかさ、この、広場に僕たち戻ろうとしてるけど、フーディン地底たちに行っちゃってるから、疑い晴らしてくれる人いないんじゃねえの？大丈夫？チャレムどうした？カナタがカナタが。お、とうとうカナタがくたばったか、ケケ。帰ってきたっていうことじゃないの？違う！その逆よ！カナタたちが帰ってきたのよ！ケケ、なんだと？大丈夫かこれ。まだ疑われてる状態のここに戻って大丈夫なの？あ、堂々と戻ってきた。お、おい、あそこに。カナタさん！あ、キャタピー。か、帰ってきたんだ。みんな、ただいま。ふう、やっと帰ってきたよ。長かった。広場だよ。懐かしいね、カナタ。大丈夫か？おい、ピカッチュ。む、ゲンガーか。しばらくだな。け、なんだ？あの自信に満ちた態度。ケケ、まさか。ゲンガー、お前の言ったことデタラメだったぞ。カナタは関係なかったじゃないか。この証言だけでいけるかな。フーディンたちの証言欲しいけどね。カナタは無実だったんだ。ウケウケ。みんなめっちゃ素直じゃん。そんなんでよかったら最初から逃げなくてよくね。本当なのか。うん、キューコに会って聞いたんだ。カナタは伝説に出てきた人間ではないって。それが分かったから帰ってきたんだよ。ウケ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 。みんな信じてくれた。ちょろいな、ここ。証拠とか必要ないんだ。ケケ、ちょっと待って。まだ信用ならんな。そこまで言うなら証拠を見せてみろよ。いや、あのね、これに関してはゲンガーの言ってることが正しいと思うぞ。証拠？かわいいピカチュウ。そういうこと分かんないんだね、まだよくね。そうさ、証拠さ、ケケ。証拠早く出せよ、ほら。証拠は実はまあスクショは撮ったんだけどね。ないけど。やべえ。どうなる？ケケケ。証拠がなくっちゃしょうがない。自分から倒されに来るなんてバカな奴らだよ、ケケケ。大丈夫？でも、正直今、ゲンガーたちと戦っても勝てると思うけどね。さあみんな、カナタたちを倒すんだ。こいつはどこまでも終わってるな、お前は。この野郎。ほら、求心力ないのよ。もう誰もついてこないのよ、こんな人には。ケケ？みんなどうした？カナタはやっつけないのか？僕は、前からカナタさんを信じていたんだ。ありがとう。それ知ってるよ。知ってる。けどね、君がこの中でそれを一人だけ言い出すのもね、違うからね。君はそんなに強くないからさ。だからいいと思います。お前なんかに騙されるものか。ありがとう。受け。俺ももうやめた。俺は以前カナタたちに助けてもらった。お前たちに言われて仕方なく倒そうとしてたが、しかしカナタが悪い奴にはどうしても思えないのだ。お、多数派になったぞ。ウケウケウケ。俺ももういい、カナタを信じるぞ。
こいつはすごいこうくるくる動く人ですね。ブルーと、そうだそうだ、証拠が何だってんだ。えげげげげげげ、みんな、あ、出た、あ、号外、あ、これなんか配られるんじゃない、そのほら、おお、すごいエフェクト凝ってるというか、作られてる。なんだこれ、なんか新聞みたいだわね。読んでみると、何、ポケモンニュース号外、これだから我々の無実を証明してくれるんじゃないの。カナタ無実だった。めっちゃいい見出しじゃん。キューコンに出会ったカナタはフーディンの立ち会いのもと、自分が伝説に出てきた人間ではないことを証明した。お、これはもういいでしょう。これはもうほぼ証拠と言っていいんじゃないでしょうか。これによりゲンガーの言ったことは真っ赤な嘘であることが判明した。そこまで書かれちゃうんだね。終わり終わり、ウゲゲゲゲゲ、よし、いいぞ、来たから、ゲゲゲ、逃げろー。ふぅ、待て、この野郎、騙しやがって。おお、みんな落ちた。号外は置いていかれちゃった。お帰りなさい。ありがとう、キャタピー。会いたかったよ。うん、ただいま。約束通り、帰ってきたよ。ぐっすん、よかったです。カナタさんの疑いが晴れて。うん、ほんとよかった。これでもうみんなから逃げ回らなくても済むよ。カナタ。今日は疲れてるし帰ってねよ。今日はぐっすり寝れそうだぜ。明日から救助隊も復活だよ。ああ、よかった。頑張ろうね。やったぜ。救助隊の仲間は友達エリアに帰ってた。あ、いつものやつですね。やったぜ。次の朝。うん。おお、懐かしい。いつも通りここで自由に動けるようになった。よし、じゃあとりあえず一旦セーブしよう。お、ピカチュウが迎えに来てくれた。おはよう、かなた。昨日はよく眠れた。昨日はめっちゃよく眠れたぜ。さあ、今日から救助活動再開だ。お、来た。お、ペリッパー、さすらいの郵便配達に。スコンスコン。早速、ペリッパーも手紙を運んできてくれたし、頑張っていこうね、かなた。お、じゃあこれ、いつも通りの通常の。あ、違う。あ、フィリッパーの手紙がある。読む。よ、アミーゴ、よく帰ってきたな。また手紙が運べるじゃねえか。嬉しいぜ。こんちくしょう。俺はこの日が来るまで、顎を広くして待ってたんだぜ。首を長くして待ってたんだぜのフィリッパーならではの表現ってことか。これから手紙運びまくるからな。覚悟しとけよ、兄弟。かっこいいな。さすらいの郵便屋さん、フィリッパーより。なんか、いいと思います。保管しとこう。技を使おう。この辺のね、ポケモンニュースも、そうそうそう、読んで保管していました。あ、前に受けた依頼はまだ受けた状態で残っていると。じゃあちょっとどうしようね、いろいろ整えるわ一旦。なんかアイテム売ったりとか、連結したりとか、ちょっと一旦パパッといろいろ整えます。気になってた銀行に来たけど、ちゃんとお金残ってたわ、よかった。貯金1953しかないけど、でも全部残ってた、よかったよかったぜ。福林ちゃん、僕ガナタさんのこと信じてたよ。本当？だって友達だもん、僕友達大好き。あ、そうそうそう、もう買えるところはないのか、全部買ってたもんね。いや、増えてるかなって思ったけど、新たに買えるとこはないと。まあ、じゃあお金全部預ける。うん、もう頼むよ、頼むからね。でね、今技をね、いくつか連結させてみました。彼方に関しては宿り木の種と鶴の鞭を連結させた。植え付けて近距離そのまま攻撃みたいな。で、眠り粉と葉っぱカッターは単体の方がいいかなという感じでそうしてます。ピカチュウ2つ連結させましたね。鳴き声からの10万ボルトってやつと、電光石火からの電磁波。あ、これ逆だな、逆がいいわ。あ、でも別にいいのか、別にいっちゃいいか。あ、これ微妙だけど、まあまあまあ、とりあえずいいや。ソル君、睨みつけるからの噛みつくみたいなね、そういう感じに一旦してみました。じゃあこれで多分今日はね、しがらみがないんで、適当にというか普段通りの依頼をやる感じになるね。あ、
へえ、そういう技マシンを欲しがってたりとかするんだ。うん、お、技マシンあげたらホエールがもらえるとかね。やっぱこの難易度 D とか、あ、 B もある。そういうやつは難しいし報酬がいいんじゃないかな。400ポケ、難しさ B。 これは、うん、緑グミ。でも氷雪の霊峰に行けって言ってるな。やっぱ難しさが上がった、こういう依頼も受けれるようになった。まあ、ちょっとなんか考えながら適当に何かやってみますね。行ける場所がだいぶ増えたな。氷雪の霊峰の依頼をちょっと受けたんで、まあサクッとそれをやるか。一旦ちょっとそれをやりに行きましょう。ポチエナが誰かに会いたいっていう依頼ですね。まあまあこれはちょっとサクッと飛ばしますけど、この子を目的地まで連れてってあげましょうみたいな、そういうやつです。お、今回の依頼達成かな。あ、よし、ポチエナがこのイドリーノさんに会いたかったらしい。ポチエナを連れてくることに成功したポチエナは嬉しそうだ。どうもありがとう。よしよし、今回はこういう依頼人を誰かに会わせるっていう依頼だったんですね。こういう依頼もあります。よしよし、オッケー。イドリーナまで連れてってくれてありがとう。お礼に緑組をあげます。ありがとうございます。 PB MAX もありがとうございます。お、救助ランクが100ポイントマップした。 B の依頼をクリアしたら100ポイントマップした。おお、いいですね。お、久々に夢だ。お、これは夢の中、なんか久しぶりだな。そうだね、てかそもそも自分家のベッドで寝るのが結構久しぶりだもんね。お、サーナイト出てきた。君はサーナイト、そうだ、カナタは悪いトレーナーじゃないっていうことは分かったけど、じゃあ逆になんでサーナイトが ここに出てくるんだろうって、カナタとはどういう関係性なんだろうって気になりますよね。サーナイト、はい、サーナイト、いろいろ聞きたかったんだ。マジでそう、君はどうして夢の中に現れるの？精霊の使いとしてあなたを見守ること、それが今の私の役目だからです。ん？なんかさ、例えばだけど、なんか悪いトレーナーっていうのがなんかカナタの先祖とか、なんかわかんないけど、どうなんだろうね。精霊の使い？はい、私はあるトレーナーの代わりに9魂のたたりを受け、そうね、このような実体のない存在になってしまいました。かわいそうに。トレーナーって9魂の伝説に出てきた人間のことだよね。そうそうそう、サーナイトを裏切ってというか、なんかなんだっけ、守らないでだっかで逃げちゃった人でしょ。君を見捨てて逃げちゃうなんてひどいよね。はい、あ、そこははいって言うんだね。ひどい人です。でも笑顔で言ってる。なんか事情あんのかもな。あれ、意地悪したり騙したりとしょうがない人です。本当にあれダメな人かもしれない。でも私あの人のことを恨んでません。はあ、え、恨んでない？どうして？それは本当どうしてでしょう。私もよくわかりませんが、ダメ男が好きみたいな、そういう感じ。ひどい人なんですが、なぜか憎めないんですよね。パチンコ代毎日要求してくるんですけど、なんかついつい渡しちゃうんですよねみたいな、そういう感じ。ちょっと変わった人ですが、いいところもあるんですよ。あー、やっぱりだ、やばい、ちょっとこれ盲目だ、恋は盲目だ。それに私あの時必死だったから。あの時って9魂のたたりの時？はい、9魂のたたりから私あの人を全力で守りました。そうっぽいね、尽くすタイプだ。トレーナーの身に危険が迫ればその人を命がけでお守りするなんて、いいポケモンの鏡じゃん。それが私たちサーナイトなのです。あー、なんかそうだよね、サーナイトってすごいなんか忠誠心が結構高い系のいいポケモンだよね。無事お守りできた、それだけで私は嬉しいのです。なんてけなげで献身的なんだ。もっといいトレーナーに出会ってほしかった。自分の命を犠牲にしてまでトレーナーを守る、すごいねサーナイトって。
あと私、今のような存在になってもそんな嫌ではないんですよ。なんか、いたたまれないぞ君。私は今の役割に誇りを持って生きていますし。そうか、こういう実体のない存在になって、でもなんでカナタを見守ることをやってるんだろう。役割？はい、万物には全て役割があります。私には私の役割があるように、あなたにはあなたの役割があるのです。あなたはある役目を追ってここにやってきました。あ、なんかこれ新しい事実というか大事なことなんじゃないの。カナタがなんでポケモンになったか、そしてこの世界に来たかみたいな。そしてあなたはそのためにポケモンになったのです。え、それってどういうこと。あー、地震。待って、もっと聞きたいことがあれば次の朝。でもまあまた会っていろいろは聞けそうだね。うん、でもサーナイトちゃんがなんかちょっとかわいそうな子なのかもしれないな。地震があったよね、その時また夢を見たような。確かサーナイトと話をしてなんか大切なこと言ってたような。そうそうそう、そうだ、あの時あなたはある役目を追ってここにやってきました。そしてあなたはそのためにポケモンになったのです。そうそうそう、これがめっちゃ大事っぽい。サーナイトは知っている、なぜポケモンになったのかを。あと目的とか言ってた、一体何のことだろう。おお、ちょっとまたカナタの身の回りのことに対する物語が進みましたね。あ、ピカチュウが来た。おはようカナタ。あ、話そうぜ。ん、どうしたの、なんかあったの。ピカチュウにはもう何でも話せる仲間だから、もう相棒、親友。あ、そっか、さっきの地震か。カナタも僕と同じ心配してるんだね、さすがカナタ。いや、その話じゃないんじゃない。あ、てか確かにそれも忘れてたわ。フーディンたちあれから帰ってきてないもんね。なんだっけ、グラードンかなんかを倒しに行くだがなんか言ってたよね。グラードンは強いって話だからちょっと心配なんだけど。でもフーディンたちも強いから大丈夫だよね。うん、まあグラードンのことはフーディンたちに任せたわけだし、とりあえず帰るのを待つしかないよ。僕たちは僕たちにできることをやらなくちゃ。今日も救助隊頑張ろうね。あ、別に今日も何気ない普通の一日って感じ。あ、そうなんだ。え、じゃあどうしてサーナイトのあのイベント出たんだろう。なんか適当に普通の救助とかをいくつかやってると進行するのかな、なんかそんな感じがしますね。じゃあまあもうちょっと普通の依頼とかやっていってみますか。はい。あ、違う。あ、あの誰か来た。あ、あ、そうなのと、そうなんす。あ、かわいくね、口。どうなってんの、あれ。僕、そうなのって言うんだけど、子供みたい。そうなんす。フェリッパ連絡場の掲示板にある僕たちの頼みを見てほしいの。ほう、こんなの来たこと今までなかったぞ。そうなんす。必ず見てほしいの、お願いなの。そうなん、なんす。よろしくお願いなの。じゃあ、失礼しますなの。わかりました。そうなんす。そうなのがさ、進化してそうなんすっていうあの大きい本になるんですけど、進化すると日本語喋れなくなっちゃうの。変だね。さっきのポケモン、そうなのって言ってたよね。フェリッパ連絡場の掲示板を見てほしいって言ってたけど、もしかしたらそうなのたちは何か困ったことがあって掲示板に救助依頼を出してるのかもしれないね。とにかくフェリッパ連絡場の掲示板見てみようか。 OK。こんなん言われたことないから、これ多分メインのストーリーっぽい感じだと思う。てかみんなほら元気に元気にほのぼの暮らしてんだよ。でここにいつもだとなんか普通のなんてことない、言ってしまえばサブクエスト的なものがいっぱいあるんだけど、これかな、色が違うから説明これだ。依頼主そうなの。え、何これ。マンキーを懲らしめてください。いいのこれ、そのマンキーが何か悪いことしたかどうかもわからないし、こんなん受けていいの。お礼もはてなはてなはてなだし、目的特別救助、まあでも受けなきゃいけないよね。あ、受けた。掲示板にマンキーを懲らしめてくださいって書いてあったけど、あ、そうそうそう、このヒアリングはマジで大事だよ。
そうじゃないとこっちまでなんか罪に問われることになっちゃうかもしれないからね。あの依頼を頼んだのは君たちなんだね。そうなの。そうなんす。森でマンキーたちが暴れてみんな困ってるの。ほう。そうなんす。なんで暴れるのかわからないけど、いつも機嫌が悪くてとても構わず襲ってくるの。そうなんす。まあ、ん？暴れてる人、それは困るよね。カナタ行ってこようか。よろしくお願いなの。そうなんす。カナタ、マンキーたちが暴れてみんなが困ってるという場所、騒ぎの森へ行けるようになった。あ、新しい場所に行けるようになったって感じか。あ、じゃあまあやってみるか。まあ、正直マンキーさんを懲らしめていいものかわからないけど、まあ会って話を聞けるかもしれないからやってみましょうね。はい、騒ぎの森、じゃあ行ってみよう。もうめちゃくちゃな距離を移動して、懐かしいねこの画面もね。そう、ソル君も一緒に行きます。騒ぎの森、地下にか。初めて来る場所だね、ここはね。だから今行けるようになったってことだから。お、緑組はね、若草組、知らないんだけど、それちょうだい。ソル君強さを見る。あれあれ、間違えた、持ち物。違う違う違う、これ難しいんだよ。やっぱね、アドバンスだからね、難しいんだよね。じゃあオレンあたりを渡して入れ替えてみよう。違った。あー、何違う、ね、持ってんのかと思った。ここに入ってたわ。難しいんだよね。草タイプ、やはり。じゃあこれは自分で食べましょう。大好物のようだ。一気に賢くなった。賢さをね、やっぱ上げるとなんかできることが増えていくんで、結構大事だなというふうに感じています。だからグミを拾うと嬉しい。コンパンだ、よいしょ。遠距離技、葉っぱ型強い。3人で叩いていく。まあ新しい場所だけど特別難しくはないですね。ポケも拾っていく。地下4階。お、なんだ？やばいかも。初めての経験だ。モンスターハウスだ。やばい。この部屋の中に 1,2,3,4,5,6,7,8,9 匹もポケモンがいる。どうする？確かにこういうのあったわ、チョコボとかで。ま、外に出て、細い通路で一匹ずつ戦っていくっていうのもいいよね。なんかいい道具ないかな？爆裂の種とかは？みんなに与えるかな、ダメージ。ちょっと距離あるし、一回試しにやってみる。だからみんなに攻撃与えられたら熱いよね。全然ダメだった。ミスった。ミスったぞ。めちゃくちゃミスったぞ。じゃあ、こういきます。いけねえのか、そうか。あ、まずい。これ自分だけ細い道に今、行くとしたら、上行って左行かなきゃいけないんだけど、そうしてる間にこのピカチュウとかアブソルが後ろの敵を相手しちゃうよね。まずいな。あ、しかも間違えて、ど正面に出ちゃった。やべえわ。あ、これまずいね。あ、しかも麻痺した。あ、終わったかも、これは。あ、これもう見守ることしかできない。あ、でもピカチュウ強い。とりあえず麻痺治ってくれ。麻痺治ったら眠り粉打ってなんとかできると思うんだよ。うわー、でも全然食らわないわ。あ、これあれか、我々がもう強すぎるのか。レベルがすごい高いんだ。だから全然こっち食らわないもん。あ、ピカチュウも麻痺した。大丈夫そう？ん？あれ、私の番なんっぽいんだけど、何もできないよ。あれ、麻痺治すやつとかってあったっけ？モモンは猛毒状態と毒を治す。じゃないかもな。
てかそもそも麻痺してる時に物食べれんのかっていう話だしね。これじゃあどうしよう。一応やりたいこととしては本当は眠り子の打ちたいんだけど、そうだよね、無理だよね。でもこれ大丈夫だわ。ビビったー。これ強いダンジョンとかだったらもうアウトだったね。しかも操作ミスして敵の目の前に出るし、わけわかんない爆裂の種とか食べるし、何をやってるんですか、カナタ選手。お、強いよ。ソル君強い。しかも自分の番が回ってくるのすごい遠いね。治った。あ、ほら、みんな HP 全然あるから大丈夫で。で、じゃあ、眠り粉打ってみようね。はい、周りの人たち、皆さん、おやすみなさい。って思ったら、一匹だけなのって思ったけど、ちゃんと周り全員眠りました。強くね？激強なんだけど。どうする？じゃあ、君を、左下の、眠ってない君を、この単体攻撃の強いやつで。あれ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 、ミスはまあ仕方ない、ミスは仕方ないんだ。人間ですから、人間じゃないか、人間じゃないけど、ミスは大丈夫、誰にでもある。はい、もう一回ここで眠り粉使っちゃいます。はい、これでもう完封勝利でしょ。みんな寝てる、かわいい。あの種棒がこうひっくり返って足がブラン宙に浮いて寝るんだね。ちょっとゆらゆらしてる感じね。はいはい、強いですよ、みんな強い。ソル君も強いのよ。なんで寝てる相手にミスすの。こんなにミスらない相手も珍しいぐらいに動いてないけどね。いいよ。モンスターハウスだとこの BGM 変わってるってことだよね。あ、違うか全然違うこと言ったの。あ、違う、まだもう一匹いたってこと。どうなる、頑張って。いいよ。おう、とりあえず全員倒したわ。危ねえ。びっくりしたけど、てかだからこういう場所もあるんだねっていうことだね。遠距離から撃っていく。うん。あぶねえ。お、しかも、緑グミは自分の好物でしょ？こういうのも、しっかりと食べていく。好物のようだ。かなり賢くなった。よかったぜ。グミを食べて賢くなれるなんて、超簡単じゃないか。また行き止まり。このねダンジョンもね、もう本当にこれはランダム生成ということなんで、ここ難しいよね。なんかあれ、なんだ今の。大丈夫そう。ナイス。オッケー。142ポケ。あ、混乱してんのかもしかして。大丈夫か。めちゃめちゃいろんな技とか使ってるけど。やっぱでも、こちらの戦力がかなり強いね。あれ、何回まで行くんだ？おお、イベント。ん？違うわ。違いました。BGM が戻ったという感じか。あれ？今回の目的、マンキーを懲らしめる。これだけ？あれ、何回に行って何をするみたいなのは出ないんだ。普段の普通の依頼だと出るんだけど、ってことは、まあこれ進んでいけばいずれマンキーが出てきたら言われるって感じかな。まあじゃあちょっとこのまんま黙々と続けていきますわ。なんだこれ、ん？なんだこれ、道具っぽいの。イガグリ、イガグリは抜く？なにそれ。え、説明。お、食べるとお腹が少し回復する。マンキーの大好物だ。なんだこれ、どういう意味だ。意味ありそうだな。持っとくか。大好物与えてしまっていいのか、どういうことだ。まあでもマンキーのなんて書いてあんの。ああ、マンキーだ。あれ、
ターゲット。あれ？これどうしたらいいんだ？ん？攻撃でいいのかな？でも矢印ついてるな。なんだこれ？え、わかんないわかんない。今までこんなんなかった。え、どうしたらいいの？懲らしめるだから、ま、攻撃でいいのかな？ん？じゃあ今の、イガグリは？あれ？でもこれ絶対意味あるよな。どういう意味だ？大好物だから、あげちゃいけないよね。でも、イガグリだからなんかぶつけたりとかするのかな？なんだろう？わかんない。え、一旦これ、A を押すか。攻撃じゃないことができるかもしれない。あ、普通に攻撃した。あれ？どう？あ、倒しちゃった！ん？懲らしめる。え、どういうことだ？全く意味がわからない。イガグリは何なんだ？あれ？どうしたらいいんだ？え？何も進まないってことある？しかもあと、マンキーは別に、普通にこう、平たい場所で今まで出てきたことあるポケモンじゃないのよ。あれ？だから今はそのなんか、NPC 的な立ち位置なのかなって思ったんだけど、あれ？何匹かいんのか。ん？例えばちょっとイガグリ投げてみたらどうなる？むく？むくも変だな。このまんま投げてみよう。避けた。地面に落ちた。あ、そうですか。ん？ん？倒すでいいのかな？でも手応えないな。ちょっと、わかんないな。あ、てか、PP マックスもないのか。剥いてみる。イガグリを剥いて食べた。お腹が膨れた。あれ？これも違うな。自分で食べちゃった。あれ？どういうことだ？わかんないけど、え、進んでみる。あれ？普通にイベントになったぞ。あれ、さっきまでのマンキーは普通に平場で出てきた、普通の敵としてのマンキーで、これはイベントに関係するマンキー。そうなの？紛らわしいよ。ん？誰だお前は。俺ら自分で言うのもなんだが、ものすげえ怒りっぽいんだぜ。特に間抜けな顔を見るとムカついてたな。うお、そのアホな表情、グオムカつく。ムカつくぞ。なんでだよ。ムキ、この野郎やっちまえ。そうだ。誰かで構わず襲いかかってくるみたいなことを言ってたもんね。そうなのちゃんが。あ、これはじゃあ普通にボス戦みたいな感じだ。なんだなんだ。まあ、多分倒せるでしょ。フリーザーとかより強いってことないでしょ。カッパカッターゼロになっちゃったから。登録すんのはこっちにしといて。まあ、空振りかな。道具もあんまりいいのないしね。空振りだな、ここは一回。で、一旦対攻撃。弱い！弱いなんて言葉は言っちゃいけないんだけど、弱かった。なんか、眠り粉とか使うまでもないな。よしよしよし。これ普通に倒すでいいんだよね。普通に倒した。あ、良さそう。あ、良さそう。約束通り、マンキーたちを懲らしめたよ。懲らしめた。うん。これに懲りて、おとなしくなるんじゃないかな。皆さん、本当にありがとうございますなの。そうなんす。感謝の気持ちいっぱいなの。これ、ほんのお礼なの。ありがとう。え？あれ？ま、いいかぐりもらった。いらないかも、これ。ほら、ピカチュウも、なんだこれか、みたいな。これか、みたいな顔してるじゃん。これは、栗の実？はい、栗の実なの。実は僕たち。やばいぞ、こいつら。お金とか持ってないなの。持ってないの。まあ確かにな。でも先に聞かなかったこっちに落ち度があるから、これはもうしょうがない。先に、成功したら、いくらぐらいお支払いしてくださいねって契約してないから、こっちが悪いとも言える。これはもう善意で助けてしまったから、これはしょうがない。そうなんす。やばいな。だから、お礼と言っても栗ぐらいしかあげられないけど、
やっぱり不満なの？いや、ピカチュウ表情にもろ出てる。そんなことはないよ。めっちゃ優しいんだよな。もう基本がさ、その人助けをしたいっていうことが一番にある子だから、まあ文句とか言えないんだよね。でも感情がすごい出るのは可愛いよね。栗の実美味しいし、ははは、僕好きだよ、ははは。過去実はお金も少し欲しかったけど、いやいいよいいよ。ピカチュウマジで可愛いな。こら、なんだ、あれ、ゲゲマンキー、こんなとこまで、人里まで来てしまった。そうなんす、もしかしてマンキーたちやっつけられたことを根に持ってここまで追いかけてきたのかな。そんな感じがしますね。わあ、その通りだ。いや、さっきはよくもやりなかったな。今度は負けねえ、ボコボコにしてやるぜ。あれ、でも街の中で戦闘はしないと思うから、イガグリあげる、好物って書いてあったもんね。向きやっちまえ。あ、なんだ、うお、あ、あれは栗だ、やっぱりそうだ、本当だ、栗の実だ。な、何、ひそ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 、慰謝料として栗の実を要求するんじゃないか。どうしたの、どうやら相談してるようなの。相談すなんやねん、なんなのさ。あのさ、実はお願いがあるんだけどさ、お前が持ってる栗の実俺らにくれないか。まあそれで示談できるならいいよ。それで俺ら栗の実が大好物なんだよ。もう栗なしじゃ生きられねえってぐらいにな。大丈夫か、栗ぐらい自分で取ってくればいいじゃない。栗はほらイガイガがついてるだろう。イガイガを剥がそうとするとチクチクしてよ。はい、しまいにはむきーってなっちまう。あ、この子たちはそういう細かいのが得意じゃないんだ。じゃあ剥いてあげるよ。だからお願いだ、栗の実をくれよ。ああ、イガグリじゃなくこれ栗の実状態なのね、今持ってんのが。何でも言うこと聞くからよ。あら、うん、カナタどうする、マキたちに栗の実あげる。え、あげようよ、それが一番平和的解決じゃない。だってあと我々別にいらないしみたいな。そうだ、マンキーたちは力仕事は得意。あ、なんか、めっちゃいいビジネスマンしてない、ピカチュウ。でも、その、栗を報酬としてあげる代わりに、なんか、何かさせようとしてるわ。すごいな。力仕事？力はあるが、ありそうだよね。仕事は嫌いだ。でも、栗の実のためなら。よし、じゃあこうしよう。僕たち、ここの救助基地を、もっと立派なものにするつもりなんだ。うわ、すげえわ、ピカチュウ。ほんと、センスの塊じゃん。すげえ、ビジネスセンスめっちゃある。救助基地？だ、労働力にするってことでしょ、栗の実を使って。そう、救助隊の基地。もし救助基地の改築を手伝ってくれたら栗の実をあげてもいいよ。いつの間にか、そういう要求まで織り込んでいってる。だって最初はさ、向こうがムカつく、うおーって殴りかかってくるのを、沈めるために出すのかなぐらいに思ってたのに、すごい、見返りまで求めている。どうかな、ひそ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 、しかもこれ乗るんじゃない、ほら、わかった、手伝うぜ。すげえ、ほんと手伝ってくれるの。あー、任しとけ、どんどん材料運んでガンガン食っててやるぜ。しかもめちゃくちゃ優秀な労働力じゃん。その代わり栗の実よろしくな。いいよ、僕も手伝うです。あー、ありがとう、キャッタピーちゃんね、一緒にねやるって言ってたもんね。僕、糸を入って材料接着するです。あ、それなんか良さそう。僕も手伝うの。そうなんす。そうか。お金は持ってないけど、労働力にはなってくれると。俺が栗の実だけじゃ申し訳ないと思ってたの。そうだったの？そうなんす。あ、まあじゃあ、働いてくれるならありがとうだね。うん、みんなありがとう。これもでも、ピカチュウの人柄が引きつけてる可能性もあるよね。いい子だからね。よし、じゃあ早速取り掛かるぜ。めっちゃ熱心じゃん。よっしゃ。よっしゃ。おお、おお、みんなで、ハグして。彼方の救助隊ポケモンズの救助基地を改築する工事が始まりました。あ、よかったよかった。そして数日後。ん？出来上がった？え？すっごい立派じゃん。しかもなんか、不思議だねの顔のマークをつけている。え、そこ全然ピカチュウさんでいいんだけど。わ、申し訳ないし恥ずかしいわ。ふう。だいぶできてきたね。あ、っていうかさ、あれじゃんね。うちの自宅取り壊されたね。
ここの土地に建てられちゃったね。最初それ不安視してたもんね。うわ、見事にやられたわ。なるほど、だから不思議だね。なんか自宅兼その事業所にされちゃったね。あれま、個室が良かったんだけどね。ふう、だいぶできてきたね。そうなんす、これもみんなのおかげだよ。そうなんす、なんかこれピカチュウにいいようにいろいろ丸め込まれた感じがするね。でもピカチュウには多大なる恩があるから、もうピカチュウが言うことが正義、それでいいです。でもまだまだです、これから大変なところがまだ残ってるです。そうなんす、そうなの、そうだな。でもあと一息だから頑張ろうね、マンキー。ん？あれ？あ、いないね。あ？あ、あそこに。あ、飽きちゃった？疲れちゃった？どうしたの？頑張って続きやるです。やだ。あ。こんなかったりこと、あ、気づいちゃった。やってられるわけねえじゃんかよ。あ、気づいちゃったわ。ほんとだよな、やってらんねえよ。まあ、栗の実くれれば別だけどな。あ、それを、じゃ、また集めに行くみたいなことかな。何なんだよ。いやいやいや、正しいと思うよ。だって、働いてくれてるんだから、報酬は払わなきゃいけないわけで。とにかく、栗の実くれないとやる気しないのよ、俺たちは。困ったね、カナタ。どうやらマンキーたちに栗の実をあげないと工事が進まないみたい。栗の実を見つけたら、マンキーたちにあげることにしようか。あ、うわ、さっき、無駄に自分で食べちゃった。だからこれを多分集めようみたいなことだね、多分。次は。あ、まあ多分そうなるでしょう。まあ今日は結構やったかな。だからまあここまでにするとして、まあとにかく秘密基地の着工が始まって、まあいい方向に進んでいますね。うん。という感じです。じゃあ、また次回も見てください。バイバイ。